はい、皆さんこんにちは。今日は大ちゃんが、ママの実家に帰っているんで、パパだけで紹介したいと思います。そして、リクエストが来たので、それにお答えしようと思います。で、デッキ紹介ですが、相手はゴッドミッション1弾の、ゴッドボスのフリーザですね。復活のフリーザです。まあ、このヤムチャは有名ですね。そして、はい、これです。ゴッドミッション9弾のキャンペーン。そして、最強ジャンプのプロモ悟空。そして、GM6 弾のキャンペーンの悟空とベジータです。まず1ラウンド目ですね。で、1ラウンド目相手が、戦闘力がランダムで9000とか1万2000とか1万5000ぐらい上がるので、まあ、運良ければ、ランダムで1ラウンド目9000っていうこともあります。それでまず1ラウンド目です。1ラウンド目、まずこのヤムチャですね。ヤムチャのこの、的確なアシスト、これで、仲間サポーターの人数分自分チームのヒーローエナジーがアップする毎回ですね。はい、これでまず1ラウンド目は何を出すかっていうと、ベジータです。はい、どうせ合体してしまうので、このベジータを出しましょう。サイヤ人の塗装本能で、チャージで勝利した時に敵に与えるダメージが2000ずつアップする毎回です。まあ、そんなことはどうでもいいですね。とにかく合体しちゃえばあんまり関係ないかな。ということで、ベジータを1枚出します。1000か2000エリアのどちらか、どっちでもいいです。そして、フリーザが2回攻撃をしてきて、で、まあ、ベジータが、まあ、必殺を受けるか受けないか、まあ、チャージしたい、まあ、そんなチャージもどうでもいいです。はい、で、次です。で、ここで1枚ベジータ出したので、あと残り4枚はサポーターにいるので、エナジーが4つ溜まります。で、ベジータが2000エリアに出てる場合は5つ溜まります。5つです。2ラウンド目ですね。もうヤムチャはまああんまり関係ないですね。2ラウンド目からの、必要なのはまずこっちの悟空と ベジータですね。この悟空とベジータが合体してベジットになります。で、合体スパーキング持ちの悟空とベジータです。 GM6 弾のキャンペーンですね。これはすごく使えると思います。カードと軽減効果無効で、必殺を貫通させるという、だいたい何もしなくても1万2000から1万4000ぐらいのダメージは与えられます。そしてですね、戦闘力バトルで、こっちが勝つことはまずないので、向こうの戦闘力を下げるバッジか、あるいは竜神論バッジかですね。ちょっと先行は取りづらいデッキです。ただちょっと面白みがあるので、で、戦闘力バトルでこっちはもう完全に負けるので、まあ防ぐのみです。ただここで、気絶、まあ誰かが気絶したとしても OK です。仲間が気絶していると気絶している仲間の気力を全回復するというアビリティがとっておきの戦術、この悟空にはありますので OK です。こっちのベジータ GT のチェンジラッシュから始まりますね。だったかな、多分。で、このチェンジラッシュ、ベジータ GT の、スーパーサイジン4のチェンジラッシュは、成功すれば敵のチャージスピードを永続で超速くするです。で、もし反撃の糸口、これです。反撃の糸口の戦闘力バトル終了時、敵チームの戦闘力が1万5000以上の場合、そのラウンドの自分チーム全員のパワーとガードが 1.5 倍になる毎回です。ということで、今段のキャンペーンは
かなり使えると思っているので、特にベジータ GT は使い勝手がすごくいいです。で、その次がゴッドカメハメハですね。発動順番は多分、チェンジラッシュからだったと思います。そしてゴッドカメハメハ、こっちの悟空は、自分のパワーが永続でプラス8000、まあ1回限りなんですが、これで壁越えします。チーボーナスの、パワー値が2200あれば壁を越えます。パパが使ってる解放神は2200あるので、壁越えしますので、これで15000ですね。そして、チャージ超早で、壁越え、もうとっくに壁越えてるというわけで、あとはもう簡単な理屈です。ヤムチャのロックオンはしてもしなくもどっちでもいいんですが、こっちの悟空と連携を組ませるんだったらロックオンはしない方がいいかな。孫悟空とヤムチャで連携した方がいいかもしれないです。とにかく、削っていくのはこいつで、ベジット、合体ベジットです。で、2ラウンド目、終了後、相手の、まあ多分削りきれないと思うんですよ、ゴッドボスということで、スパーキングで、まあ、勝ちます。それでも多分、1万ぐらいは残ると思う、相手の HP が。そこで3ラウンド目ですね。で、3ラウンド目なんですが、まだベジータ GT のチャージを超速にするっていうのは永続で有効になっているので、戦闘力バトルに負けたとしても落ち着いてチャージ押せば問題なく勝てると思います。まあ、とにかくこれを、この合体ベジットの必殺を2回決めるだけで、勝てますというようなデッキ紹介です。で、もう一つ、フォーレートっていうことはもうこれですね、お決まりのターブル、もう遊びみたいな動画ですね。で、戦闘力稼ぎのスーパーウ、そして、ロックオンでガード1プラス超ハイレンする、そしてこのロックオンヒットで、2倍ダメージにする、そして、シェンロン悟空ですね。で、動きはもう至って単純です。ターブルが2回攻撃を受けます。で、1万プラスで、その後2ラウンド目ですね、こっちのスーパーブの一つになった力で、自分のパワーとガードの数値を合わせた分戦闘力が上がると。そして、次がブルー将軍です。で、ブルー将軍でガード1、チャージスピード超速にする。で、次ヒットのロックオンで、100% 軽減、2倍ダメージが与えられると。そして孫悟空が、まあもうここは説明しないとしなくてもいいような気がするんですが、一応説明しましょう。2ラウンド目以降シェンロンモードになるわけですね。で、パワーが永続でプラス5000、 HP も5000回復するという、カードアクションですね。で、必殺は発動時にバーストするわけです。で、与えるダメージアップ、それとヒーローエナジーがマイナス3で毎回ですね、これが。そしてバトル開始時、これは強さを追求する戦士、これが、アビリティで、バトル開始敵チームの HP が2万以上だと自分の必殺技ダメージが2倍になる永続というわけで、まあどちらが発動しても OK というような感じです。ヒットの2倍か悟空の2倍か、もうどっちみちターブで1万プラスされてんで、もう特に2万超えてますというわけで、敵チームの、そうだな、フリーザの HP が3万4000ぐらいあるのかな、もうちょっとあったかな。
まあ、2枚以上なので、与えるダメージが2倍になるとです。でヒットの、ロックオンで与えるダメージが2倍になる、それはねそのラウンド中ダメージ軽減効果が 100% ダウンするというアビリティですね。だから次に攻撃するロックオンしてしまえば、攻撃する側は 2倍ダメージってことになるのかな。というわけで、普通に、まあ、ヒットを使わなくてもこのフリーザのゴッドボスは簡単に倒せると思います。次の企画でこのブロリー、フルブロですね、ね確かねフルブロが2枚、実は3枚あるんです。というわけで、うちのチャンネルの方式に従って3枚ある場合は1枚提供するということで、次の8000人のプレゼント企画には出したいと思います。黒仮面のサイヤ人は今んとこ2枚なのでちょっと出せません。3枚になった場合は出しますので、とにかく8000人突破するように皆さんも応援してください。動画を見たら評価ボタンを押していただきたい、いただきたいんですよ。評価ボタンを押すと、収益の単価かながちょっと上がるわけです。で、こういう YouTube 動画はまあ、広告の収益で、お金をいただいているので、それがないとなかなか動画が出せないわけなんです。パパが働いていて、まあ、補うっていうのかな、ある程度まあ連呼しまくってますよね、4万円とか。まあそれはパパのお給料とかでやってるんだけども、そればっかりやってるとお金なくなっちゃいますんで、皆さんにお願いです。評価ボタン押してください。そしてプレゼント企画みんなで盛り上げてください。低レートでゴッドミッション1弾のゴッドボスを倒してくださいということで、まあ、やってきました。でプレイ動画をまず低レートの方から流します。そして次の日あたりかな、この高レート、もうレートが高すぎてバカらしいんですが、ちょっとやってきましたんで、もう遊びだと思って、見てください。で評価ボタンよろしくお願いします。では終わります。バイバイ。